ありがとう。ありがとう。Amankan dulu, dirapikan, ditaruh di belakangnya. Leon bisa duduk, duduk dong. Oke. Oh iya, ini yang cowoknya sudah rapi. Ye, besok nggak boleh lupa lagi kopiannya. Nah, coba ini udah rapi, ini sudah melingkar. Bisa duduk kan? Bisa. Bentar. Yang bolehlah jangan percuma, ayo kawan silakan awas. Iya, sekarang belum. Ora bergembira. Bye bye. Hai. See ya.心ときめく笑顔を世界へ、日本のお菓子でつなぐ小さな幸せの輪。世界には困難な状況の中で十分な食事もままならない子どもたちがいます。
それでもささやかな喜びがあれば、彼らは私たちと変わらないキラキラとした笑顔を見せてくれます。日本の美味しいお菓子をそんな子どもたちに届けたい。ほんの少しの時間でも彼らの心に温かい光を灯し、笑顔になってもらいたい。そんな願いを込めて、世界の子どもに日本のお菓子を送りたいプロジェクトは始まりました。先日、インドネシアの貧しい地域で暮らす子どもたちに初めてお菓子を送りました。不安もありましたが、お菓子は無事に子どもたちの手に届き、目を輝かせながら大切そうにカバンにしまう姿を見た瞬間、私たちの胸は熱くなりました。言葉は通じなくても、彼らの笑顔は私たちの心に深く響いたのです。このプロジェクトは特別な力を持つヒーローの活動ではありません。私たちのような普通の人間が小さな思いを持ち寄り、少しずつ進めていくものです。だからこそ、寄付してくださる方とお菓子を受け取る子どもたちの心の距離がとても近いと感じています。届けたい満面の笑顔。1回の配布にかかる費用は決して少なくありません。しかし、そのお金で何人もの子どもたちの笑顔が生まれると考えると、その価値は計り知れません。もし私たちの思いに共感いただけましたら、一口3000円からのご寄付をお願いできますでしょうか。皆様からお預かりした資金は大切に子どもたちの笑顔を届けるために使わせていただきます。私たちの活動は本業の合間に行うため大きなことはできません。しかし、一歩ずつ着実に子どもたちの笑顔を増やしていきたいと思っています。寄付してくださった皆様へお金でのお返しはできません。しかし、子どもたちの笑顔と心からのありがとうの気持ちを写真や動画で共有させてください。それが私たちと子どもたちからの何よりの感謝の気持ちです。インドネシアでの活動を第一歩として、私たちは世界中の困難な状況に置かれた子どもたちに笑顔を届けていきたいと考えています。そのためには現地で協力してくれる仲間が必要です。現地の言葉を話せる方、ボランティアとして活動してくれる方、そして子どもたちの笑顔を SNS で発信してくれる方、まずはメールでお気軽にご連絡ください。世界の子どもたちの笑顔のために、私たちと一緒に小さな一歩を踏み出しませんか？世界の子どもに日本のお菓子を送りたいプロジェクト。